藤田文武君。はい、藤田君。日本維新の会の藤田文武でございます。今日ちょっと時間がものすごく短いので、まあ、端的に行かせていただきます。まず雇用調整助成金について、これ雇用調整助成金は私も何度も取り上げさせていただいて、まあ、もう一歩のところまで、まあ、来ているというところを、まあ、認識しているわけですけれども、まあ、この雇用調整助成金でいろいろ特例措置や、まあ、要件の拡大等がなされているわけですけれども、これ緊急対応期間として6月の末というのが一区切りになってますけれども、これ延長を、まあ、もちろんすべきだというふうにおか考えるわけでありますが、政府の見解をいただけますか。加藤厚生労働大臣。今雇用調整助成金の特例措置については総理の発言も踏まえて今検討させていただいておりますが、今ご指摘の緊急対応期間、これ6月末ということでありますが、これを延長する必要はあるということを前提にですね、全体の制度設計を含めて議論させていただいているところであります。藤田君。ありがとうございます。まあ、続いてこの上限の引き上げ、これはまあ私も何度も訴えさせていただいて、まあ、与党もまあ1万5000円ということも提言されてますし、それからこれ訴求適用されるんかどうかっていうのも非常に現場では重要なことだと思います。それからまあ大企業も含めた対象範囲の拡大と、まあ、今回ですね、この雇用調整助成金は、まあ、二次補正にかかってくると思うんですが、今回、まあ、いろいろまだまだ言いたいことはありますけども、まあ、これをやれば、まあ、とりあえずはまずはこの雇用調整助成金が雇用維持の、まあ、政策との柱としては、まあ、私は、まあ、ある程度ワークするところまで来るんじゃないかなというふうに、まあ、思っているんですけれども、これ一言で言うと、まあ、早くやっぱ指針を出していただきたいというのが、まあ、あります。というのも今、まあ、西村大臣も雇用調整助成金のことに触れられましたし、総理も触れられましたし、まあ、加藤大臣もまあ前向きな発言をまあされたわけですけれども、これ実際に最終どうなるかというのはまだ問い合わせてもまあ答えられないわけです。ということはこれ今上がるんじゃないかとかって言ってる中で、これ今申請されている方も実際に決定したらまた違ういわゆる解釈でですね、もう一度申請をし直さないといけないとかっていう、こういう力学が働いていてですね、今やっていいんだろうかという、こういう二の足を踏んでる事業者さん非常に多いんですね。ということはこれ事業者はですね、まあ、一日一日これ資金繰りが悪化していってるわけですから、まあ、早くお届けするという観点から言うと、まあ、もちろんこれ予算かかってくることなんで、まあ、分かるんですが、やっぱり方針をいち早く一日でも早く出すというのが、これ事業者を守るためのコストがかからない一番の、まあ、方向性だと私は思うんですが、これ実際にはですね、今言われているような要件拡大等、特例措置の拡大等はですね、いつ発表される予定なのかお聞かせいただけたらと思います。加藤厚生労働大臣。まあ、今回の措置はですね、いわゆる雇用保険特化の中で全部やられるわけではなくて、一般会計からの繰り入れ等々によって設計せざるを得ないということでありますので、そこを今二次補正予算に向けてですね、まあ、今交渉している折衝しているところでありますから、そこが固まりませんと ここまでこうなりますということは言えない事情もご理解いただけていると思いますが、ただ委員ご指摘のように刻々とこうした需要が高まってきるわけでありますから、我々もできるだけ早くですね、中身について、確定をし、そしてそれを皆さんに周知をさせていただきたいと思います。訴求適用のお話もありました、これはぜひ してほしいという強い要望をいただいている、まあ、その辺も含めてですね、我々として対処していかなきゃならないというふうに考えております。藤田君。雇用調整助成金については加藤大臣はすごく慎重なご答弁をずっとされてこられましたが、今日はすごい前向きなご発言いただきましたんで、まあ、ぜひともこれを雇用維持の柱に、しかもこれから雇用がますます悪化するという懸念をですね、まあ、なんとか救っていかなければいけない、そのためにぜひともよろしくお願いをいたします。続きまして、まあ、同じく特例措置で放課後等デイサービス、これ私実は先週文科の方に出張しまして質疑やったんですが、特別支援学校、これも休校要請一律されているんですが、私はこれは休校要請から外すべきじゃないかなというふうに思っているんです。なぜかというと、休校要請で特別支援学校の子たちは結局親御さんが働いておられる場合、一人で家にいるのが非常に難しいということで、結局は放課後デイサービスがもう受け皿になって、ここにかなりの負担がここ数ヶ月かかっているというのがこれ実態であります。でその中で
この定員がまあ超過すること、それから人員の配置基準をある程度多めに見るということや、または電話オンラインなどの遠隔サービスといったものが特例措置として認められていて、まあ、いわゆるかなり柔軟な運用ができることになっています。これからですね、緊急事態宣言が大幅に機能解除されまして、でまだ学校の自粛は続いて、緊急事態宣言は解除されたけれども、学校の自粛は続いていたり、でまたこれ、もしかすると、緊急事態宣言をもう一回、私の地元の大阪なんかでも入る可能性も、ゼロとは言えない、そういった中で、この学校の運営というのが非常に不安定な中でですね、この特例措置っていうものも、これもやっぱり早めに、どこまでの期間まで延ばすかということを言ってあげないと、これ、運営上かなりきついと。でこれ雇用調整助成金もこういう、デイサービス等も一緒なんですけれども、人の動きっていうのは労働集約型 の, ご商売やビジネスをされている方でいうとシフトっていうのがあって、シフトは今もう5月末ですから6月のシフトは全部決まってます。で例えば7月のシフトは6月のもう中旬、早ければ上旬ぐらいに決まるわけです。ということはそれが決まった後に方針を、変えられたとしたら、これも現場からするとものすごい大変な負担を強いることになるわけです。ですから、話は戻りまして、この放課後等デイサービスの特例措置を認める期間、これについて、ご見解をいただけたらと思います。橋本障害保健福祉部長。今般 の,、厳しい状況の中、学校の休校などのそういった状況を見まして、放課後等デイサービス事業につきましては、委員ご指摘のような大変柔軟な取り扱いをしているわけでございます。それで今学校の再開という動きになってきているわけでございますけれども、ただ学校の再開の状況というのは地域によって異なりますし、また再開した地域でも分散登校が行われるなど、通常とは異なる状況でもございます。そういったことで、緊急事態宣言が解除された後でも柔軟な取り扱いを引き続き認めるということを5月15日に事務連絡を出して周知をさせていただいているところでございます。で現時点でこれらの取り扱いの期限というものは定めてございませんが、今後学校が通常の状態に戻ってこれらの取り扱いを終了すべきというふうに判断される場合というのが、いずれそのタイミングが来るというふうに思いますが、その場合におきましても、一定程度の時間的な余裕を持ってあらかじめその方針を各自治体にお示しし、現場が混乱しないようなそういった対応をさせていただきたいと考えております。藤田君、今のご答弁で少し安心しました。やっぱり少し時間的余裕を、こういうその人を受け入れる、利用者さんを受け入れるというのはやっぱり予定して次の月の計画を組むもんですから、やっぱりそういう発想でぜひとも最後の終了のところ、それからまた再開したり取りやめたりっていう、こういうことはですね、早めにそして余裕を持ってやっていただけたらと思います。で最後に一問障害者雇用についてお聞きしたいと思います。これも実は文科でもやったんですけれども、新卒の例えば発達障害をお持ちのお子さんとかがキャリア支援とか、それから就職支援というのが今、登校できない中で非常にこれ問題になりつつあるということがあります。でそもそも雇用悪化が障害者以外の健常者も含めてかなり進んでいる現状において、障害者雇用は雇用率というのを軸に政策が設計されてきたわけです。で雇用率というのは全体の労働者におけるパーセンテージですから、全体が失業が増えてシュリンクすれば、もちろんそこにパーセンテージは変わらなければ実数が減っていくわけです。そういうことで、その障害者雇用への悪影響等も懸念されると。でこれいろいろ事前にもディスカッションしていただいたんですが、なんか問題が起こって例えば大量解雇が起こったとか、そういうことが、センセーショナルにニュースに流れれば何か対応しないといけないなっていうのは、これ行政側の対応としてはあると思うんですけど、これは私はもう予想されるんであれば先手先手でやっぱり対応策考えていかなければならないと。で私は障害者分野には結構思い入れがあるもんですから、やっぱりそういう社会的弱者をですね、こういう社会のこの動乱の中でですね、割が食ったり、きつい目に遭わすっていうのをできるだけやっぱり守ってあげたいというふうに考えるわけでございます。で文科の方に行ったときには具体的な対応策は、ほとんどないというような答弁でした。で厚労省と、厚労分野としっかりと連携していくという答弁いただきましたんで、厚労省としてですね、この障害者雇用への影響、これについてどうお考えなのかお聞かせいただけたらと思います。高谷高齢障害者雇用開発審議官。お答え申し上げます。新型コロナウイルス感染症による障害者雇用への影響についてでございますが、
本年の2月から3月までの障害者解雇数が計509人ございます。前年同期の530人と比べて大きな変化は現時点では見受けられないところでございます。その上で、障害者の雇用の維持についてございますが、厳しい状況の中にあっても事業主の皆様に雇用を維持していただけるよう雇用調整助成金の拡充や支給の簡素化迅速化等を実施しているところでございまして、企業において障害者を含む雇用の維持が図られるようしっかりと取り組んでまいりたいというふうに考えてございます。また新卒の障害者を含む障害者全般につきましては、ハローワークにおける関係機関とのと連携した就職実現に向けたチーム支援や障害者就業生活支援センターにおける障害者の職場定着の支援等を通じまして雇用の維持や就職の支援に努めているところでございます。引き続き障害者雇用の影響に関する実態把握に努めるとともに障害者の雇用の安定に向け必要な支援を積極的に実施してまいりたいと考えてございます。藤田君、時間なんで終わりますが、ちょっと事前にもディスカッションしていたさせていただいたんですが、今おっしゃっていただいたのは既存の、セーフティーネットの中で守っていくと、ちょっとプッシュ型だったりインセンティブ型っていうのもやっぱ今後検討すべきじゃないかなというところで、選択肢としてぜひ中で揉んでいただけたらと思いますのでよろしくお願いします。終わります。午後1時30分から委員会を再開することとし、この際休憩いたします。